みんな大好き、上を向いて歩こう。いいですね。じゃあ、皆さんいきますよ。こんな感じでこう。上を向いて。じゃあ、本番いきます。いきますよ。で、途中でちょっと速くなります。僕の手をちょっと見ててくださいね。いきますよ。3、はい。上を向いて歩こう。涙がこぼれないように思い出す。春の日、一人ぼっちこれ説明しなかったですね。これはもう雰囲気で。